ここみ、田中由紀、ハッチ、リンカ隊長、ルル、旅娘。とはポコミと妹分のライターハッチ、ユッケ、リンカ隊長、ルルが繰り広げるパチンコ旅番組。実践は毎回ポコミと妹分の誰かで行い、プラスサダマを目指しちゃいます。ここで重要となるのが、旅の内容がサダマで変化するということ。簡単に言うと、プラスサダマが多ければ多いほど豪華な旅に行けちゃいます。今回の旅娘で決めるのは行き先。なんとトータルサダマ5万個以上で沖縄旅行。しかしサダマがマイナスになってしまうと関東地方に決定。まさに天国と地獄を分ける実践。旅娘たちの行き先はどこに決まるのか。今回旅娘がお邪魔したのは、東京都墨田区にあるマルホン。地下鉄押上駅 A2 出口徒歩1分。設置台数はパチンコ241台、パチスロ113台。世界一の電波塔に一番近いパチンコホールとなっております。前回全く大当たりを引けないポコミと、2回初当たりを引くがミュージックラッシュに入らないユッケは、1万個をかけてボーナスチャレンジに挑戦するも失敗し、全くいいところはなし。やだー、なんでこんな出てこないの。本当にバカだわ私。いや、本当バカだわ。ちょっと待ってくださいよ、もう一回してくださいよ。もう一回、もう一回、じゃもう一回っていうかもう一回お願いします。っていうかよく分かんなかった、ルールがよく分かってない。じゃ全部ね、だってどんどん言えばよかったよ。そうですよね。もう一回やらせてもらえんか、そんなふわふわしてるし。なんかじゃあいいですよ。あ、優しい。ボーナスチャレンジ泣きの1回は番組後半で。旅娘、沖縄旅行を目指し実践を再開したポコミとユッケ。頑張ってねって言われるとさ、頑張ってるよって思わない？思います。これいつも思いますね。いろんな台で言われるじゃん。そうなんですよ、頑張ってるから。そうなんですよ、本当にそれです。そうなんだ。なんかもう一言みたいに頑張れって言うけど、ね、お前も頑張れよみたいな。お前だよ。それで八つ当たりされるのかわいそうだよね。ね、なんかさ、推しメンとか選んでて、それで当たんないと、この推しメンのせいだとかさ、うん、確かにこうありそう。いや、絶対あると思う。あれ、ちょっとトモチみたいにやる気なくなってるじゃないですか、ちょっと。当たんないよ。いや、やめてくださいよ。推しメン変えましょう。推しメン変えましょう。トモチ、トモチがもうやりたくないって。そんな。ココミ負けろよって。外れるならさ、なんかすっごい熱いのとか届くならもうね、してほしい。もう確かに。ということで、あの雪地入ります。あ、行ってらっしゃいませ。さよなら、さよなら、じゃあねー。これで2万円がなくなったポコミ。これで当てないとね、やばいよ。行き先は2人にかかってるからね。肩が痛い。肩凝んない？確かに肩凝りますね。肩凝るよね。凝ります凝ります。この前私ついにさ、貼るやつ買っちゃったんだけど。貼るやつ？なんかこういう貼るやつ。え？肩凝り用の。はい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 。初めて買ったんだけど。マッサージとかもいいんだけど、それあら。ここでポコミにチャンス。まあこれ赤かったか、ね、確かに赤かったですね。とりあえず発展して、さあどうなの。
ればいいんだけど。確かに。はい。いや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 。いやいやいや、なんかありますよ。バックスタイプだからね、これ。簡単に当たんないよ。私今完全に来ると思って、本当に話しましたからね。本当に話してずっと見てましたよ。嘘だ。でも言うてもね、結構知り合い下がりだったよ。ポコミ、これで400回転を超えちゃいます。そう、ユッケはそのライブとかで歌う曲っていうのは、あるの？自分の曲もあるんですけど、オリジナル曲がけど、AKB さんの曲とかをカバーすることもあります。あ、そうなんだ。ダンスも？ダンスもです、すごい。踊ります。例えばあれです。なんだっけ。そう、さっき流れてたんだけどな。え、さっき流れてて。言い訳ベイビー。言い訳ベイビーじゃないです。チャンスの順番とか。いけ。大丈夫。大丈夫です。ユッケのライブを見に来てね。浮気は、まあ知らないところでやってくれてれば全然いいんですけど。え、いいの？全然、私気づかないわけじゃないですか。だから、まあ、知らないところでやってる分にはいいですけど、バレたときはもうなんかそこであなたの人生は終わったと思ってくださいって言います。え、死ぬよって。そうです。じゃあ、ココミは？私は浮気はね、まあ、確かにさ、分かんないところでされてると分かんないんだけど。そうなんですね。分かった瞬間に速攻別れるね。ああ、そうなんですね。一緒にいても意味ないか。確かに。なんで一緒にいるのって感じ。でも、どうします、その男の人がなんかその、ごめんみたいな。あ、無理。私は絶対裏切らない自信があって、だから裏切る人の気持ちがね、分かんないんですよ。その時点でもう一緒にいれない。浮気は許さないぞ。その付き合ってて女友達と二人で飲みに行くのはありですか？状況によるよね。なんかさ、友達でしょ。友達は微妙かな。なんかよくしてもらってる先輩とかさとかだったら、あとなんかしょうがないとかね、お仕事の付き合いとかだったらいいんだけど。とここでユッケにじゃんけん大会チャンス。もね、パッと当たるとき当たるからね。そうなんですよね。お、赤サプライズボタン。あ、まさか。あ、やったー。やったー。やったー。やったね。やったありがとう、ありがとう、ありがとう、ありがとう。やりました。やった。さすが、さすがだね。救世主ユッケ大当たり。ミュージックラッシュ突入をかけて3回目の挑戦。関東脱出の足がかりをつかめるか。
今回もミュージックラッシュには入らず。ごめんね、私も当てなくて私がね一番悪いんだよ、一番当たってないからお、回転数500回転で86もらったよ。本当ですか。その前に当ててくださいはい、すいませんココミ、ついに500回転経過。ここでボーナスチャレンジ泣きの1回。今回のお題は都道府県名と県庁所在地が違う都道府県を1分以内に10個答えよというもの。あ、これ簡単じゃん。チャレンジスタート。スタートした。はい、宮城、沖縄、三重、北海道、神奈川県、愛知、愛媛会場な滑り出しですね。あ、福島、新潟、山形、島根、残り2つ止まった上も終わったわ。ここら辺のざっくりしたとこ行こう。ここら辺のざっくりしたとこってどこだろう。ざっくりしたとこなんだっけ、あの、あそこ、あそこ、あ、岩手。岩手はね、あ、そう、岩手、そうだよ、そうだよ、岩手、そうだ。あとね、あとね残り時間もあとわずか。あとね、えっとね九州ね、福岡、徳島終了正解数は9個。え、やべえ残念え、これじゃあダメ、定まプラスされなかったってことですか。そうです。え、ちょっと待ってください。私わかりました。じゃあ私踊るんで、それでやってくださいよ。そうです、ボーナスポイントしてください。さりむすめ。ボーナスチャレンジに失敗した2人は再び実戦を再開。おお、また赤来たよ赤マイク。ココミ、そろそろ当てないとね。緑ね、次赤になるパターンかな。いや、赤、あ、ゼブラになるパターンか。あ、これいいですよ、ゼブラ最高ですよ。あ、でも意地にフライングゲットですよ。そう、フライングゲットだからね。じゃんけん。おお、いいよ、これは来るんじゃないですか。これね、もらったよ根拠ないんだけどねじゃんけんに勝てるかな。頼むよ。うわ、微妙だな。当たる気全くしない全く当たる気しなかった。全然熱くなれるポイントなかったちょっと姉さん、はいすいませんサビ娘の行き先はこのまま関東に決まってしまうのか。今ナチュラルに入れましたけど見てましたからね見てましたからね。バレないかなと思って何も言わないでたんだけど。
のチームサプライズ SPSP リーチに発展。お、でもいやいやいや、もうこれだ、これはもうね、熱いから大丈夫大丈夫大丈夫、頼むよ。いや、なんで長いそういうことですか、そういうことよかった、こっちからこう、そうそうそう、よかったさあ、ユッケ、4回目のミュージックラッシュチャレンジに挑戦。いや、大丈夫だと思うよ。本当ですか？大丈夫だと思う。いやいや、何言ってんすか。あのさ、ごめんなさい、全部私が悪いから。あの、ね、一発流行でさ、あのさ、ゴーって言って真っ暗になるのめっちゃ悲しくない？切ない。あれね、切ないんだよ。切ないですね、あれひどいんだよ。ライブって結構どのぐらいの頻度でやってるの？最近だと週3とか。あ、結構やってるんだね。すごいやってるんですよ。なんかその1日に2個掛け持ちしたりとかして、結構その昼間やって夜やって今。あ、でお昼から酒飲んだりとか。もうたまにするんですけど、ただお酒飲むときはあの館内でライブやるときぐらいで、他は外部なんで、あの館内以外のとこでやるときはあんまお酒飲まないです。あ、そうなんだ。大会来ました。じゃんけん強いからね。ゆっけね、私自身がですか、強いから。初当たりは軽いゆっけ、今回も勝利できるか。連続勝利とはならず。とここでココミにもチャンスです。お、赤チャンス目。弱いんだよねこれ結構 ね、 そうですね。やっぱり真ん中に押し面止まんないとね、弱いんでな。お、赤でちょっと多いかな。隣のユッケにもっと熱い展開が。もう私よりもまだ全然チャンスだよね。何これ何これ。ということで画面はユッケを中心に。まあ、あのああいうレディーズ柄が揃ってこれに入ったんですけど、でも言うてこれですからね。育つかもしれないよ。あ、育つかも育つかも。え、こういう時
時に赤なんでなんないんだろう。腹立つわ。ゼブラとかなってもいいよね。確かに。そういえば今日は1回も赤保留が出てないね。また12だ。私は普通に外れた。ここみはチャンスでもなんでもなかったみたい。ではユッケに期待しましょう。てかもう消えてたかもしれない。大丈夫、私2500だから。 2000?2500。 あのね、しかもね、海、え、あのね、海のミドルであのね大海かな、うん、で最初ね2000-3000円ぐらいで10連して、おう、今日勝ったわと思って、ですごい回ってて、もう今日ももらったわと思ったら全部飲まれて、でチョダマもあったの、チョダマも全部飲まれて、おで朝から打ってたから、はい、まあ10連海だから、まあ、まあそこそこ午前中には終わって、そこから夜の9時半ぐらいまで何も当たんなかったの。で、やっと9時半ぐらいに当たったのが2500。やばい、やばいよ。あのね魚群がまあ当たんないんだよまあ当たんない。へえ、ほんとね、あれはね忘れられないよ。確かに、こんなえ、でもほんと2000超えたあたりになると、なんか自分なんか釈迦になった気持ちになる。仏みたいな、なんか悟りを開いたみたいになる。ああ、2000
500か千ハマリとかって懐かしいなって思う。これもうなんか旅行けないような気がしてきました。野宿だよ。野宿やだ。ママそんな野宿なんてひどいことさせるわけないと思うよ。そうですよね、女の子ですからね。そうですよ。何が起こるかわからない旅娘ということで本日の実践は終了。やっちまった。結果発表、イエーイ。じゃあね、はい、ドキドキの結果をね、はい、皆さんドキドキしてると思うんで、うんうん、発表していきたいと思います。そうですね、はい、じゃあ私からいきます。はい、私は投資4万円の、出玉が0個です。おはいはい、私はですね投資が1万6500円で、ゼロです。何が？出玉？ゼロ？ゼロです。大当たり回数は私はゼロです。私は5回当たってます。はい、でもゼロです。飲まれました。まあということでね、はい、ということでトータルサダマがマイナス1万4125個です。ここの短時間で出ないですね、もう。まあね、何にも出なかったよね。でもドキドキポイントがない。どういうことですか？どういうことですか？いやもうどういうこと？5回連続ナンパスとか。いやどういうことなの？どういうことですか？4万使って当たってるのに。いや私まだ当たってるっていい方です。もう何にも出なくて赤保留すら出なかった。出なかったですね。全然2人して出てないもんね。出てないです。赤保留1回も出ないでゼブラも全然出ないし。そうですね、まあそんな感じですよ。今回2人の定まがマイナス14125個だったため行き先は関東地方に決定。はい、ということでね、定まがマイナスになってしまったので、はい、行き先は関東です。わあ、旅行行けるだけいいよ。まあ確かに、うん、そうですよね。関東だっていいとこいっぱいあるし。そうなんですか？あるよ。あのほら、私がね最近ね、はい、旅行に行った、うんうん、伊東もね関東。あ、温泉地だし。あ、いっぱいあるんですね。じゃあそういう観光地があるあるある、いっぱいあるから。じゃあいいですね。いいよ、いい感じになると思うよ。本当ですか？大丈夫だよ。それって、うん、ちなみにあの誰か最初にこう行くって言ってたじゃないですか、誰かと一緒に行くって。はいはい、旅行に。そうですね、それは私は行けるんですか？はい、ということで次回またどうなるか分かりませんのでお楽しみにしてください。え、じゃあね、バイバイ。次回の旅娘は元気っ子ハッチが登場。行き先が関東地方に決まり、今度は何を決めるのか。次回もお楽しみに。旅娘。